こんにちは皆様。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CTA に関する1週間のニュースをお送りいたします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はモンゴルの仏教徒のグループと特別謁見しました。チベットのカム州のキグド区でまだ昇進講義がありました。憲法ソナムテンペル議長とペンバツリン出席大臣はダライラマ法王の演説と著作のシリーズの出版を発表しました。第17回チベット亡命議会の第3会期が終了しました。 FNF フリートリヒ・ナウマン財団の代表団が CTA を訪問しました。ジャングラ・タラム・ドルマ文部大臣はインド政府文部省による CTSA 中央チベットスクール管理局の第92回運営委員会に出席しました。南アフリカのチベット事務所プリトーリアはダライラマ法王の開講展を開催しています。3月25日金曜日、ダライラマ法王はモンゴルから来た52人の仏教徒のグループに特別謁見しました。謁見中、ダライラマ法王はダライラマ3世ソナムヤソのモンゴル訪問から始まったモンゴルとチベットの歴史的な深い絆について語れました。謁見中、ダライラマ法王はダライラマ3世ソナムヤソのモンゴル訪問から始まったモンゴルとチベットの歴史的な深い絆について語りました。法王はダライラマという称号はモンゴルと関係があると述べ、自身の2人の正式な家庭教師以外の主な教師の1人が仏教倫理学と伝統的経典の師であるゴルプ・チョンイ氏というモンゴルの高僧だったことを回想されました。モンゴル人仏教徒の一行はチベット仏教とチベット亡命社会を知るためのリトリートプログラムの一挙としてダラムサラを訪れました。このプログラムはチベット事務所モスクワがナロペンチントラストとテロフトクトトラストと共同で計画したものです。ダライラマ法王事務所モスクワの名誉代表であるテロトゥルコール・ムチェが案内人を務めました。チベットのカム州のキグドで昇進活動があったと報告されました。情報筋によると3月30日水曜日の午後4時ごろ、キグド警察署の前で昇進抗議活動が行われたことを確認しています。昇進抗議者の名前と背景の詳細などの検証可能な情報は現在未確認です。チベット亡命議会の憲法ソナムテンペル議長とペンバツリン出席大臣は先週の3月27日日曜日にチベット文献図書館ではダライラマ法王の演説と著作のシリーズ7冊の出版を発表しました。出版記念会では出席大臣はダライラマ法王の演説や著作を英語からチベット語に翻訳して書籍にまとめたチベット翻訳研究所の活動を称賛し、有能な翻訳者を育成することの重要性について語り、その点においてより協力するよう研究所に対して助言しました。また憲法ソナムテンペル議長はダライラマ法王に従ってダライラマ法王の演説や著作を翻訳かつ編集したこれらの書籍は法王のビジョンや願いを読む取ることができる素晴らしいリソースであることを力説しました。出版記念会には在ヨーロッパのチベット議会議員であるトプテン・ワンシン氏とトプテン・ギャゾ氏も出席しました。これらの書籍はチベット翻訳研究所によって翻訳かつ編集されています。3月31日木曜日、第17回チベット亡命議会の第3会議が終了しました。議会の予算会議では中央チベット政権の年間予算を提示して議論します。3月28日月曜日、チベット亡命議会は FNF フリートリヒ・ナウマン財団の代表団を迎えて
晩餐会と文化交流会を開催しました。同団体のメンバーらは南アジア局長のガステン・クライン博士、財務マネージャーのバンガジ・クマル氏、そして地域南部関西役のジャクリーン・バクシー氏らでした。ベンバースリン出席大臣は挨拶の中でチベット亡命社会の民主化プロセスにおける FNF の多大な貢献を称賛しました。ドルマズリン副議長は草の根レベルでの民主主義を強化するためにチベット地方議会を支援している FNF に謝意を表明しました。ガステン・クライン局長は持続可能性、創造性、革新性を備えた CGA の優れたプロフェッショナル精神を称賛して、インドのチベット人協力やコミュニティで民主主義のイデオロギーを備えた機関が適切に機能していることを世界各地、特にヨーロッパの人々に直接見てもらうようにすると約束しました。クライン博士はまた中央チベット政権事務所を訪問して会期中の国会を少し視察しました。CGA のジャンラ・タラムドルマ文部大臣はインド政府の文部省による CTSA 中央チベットスクール管理局の第92回運営委員会に出席しました。会議では CTSA 運営委員会の LS ジャンサム副委員長が議長を務めました。タラム大臣は60年以上にわたってチベットでの子どもたちの教育に貢献してきたインド政府と CTSA に深い感謝の念を表しました。さらに子どもたちが良い教育を受けるだけではなく、良い人間的な価値を身につけるためにあらゆる努力をすることを約束しました。LS チャンサム議長はインド政府はチベットの若者の教育を引き続き支援していくを述べました。会議には運営委員会のメンバーであるインド政府文部省の共同事務局長でファナンシャルアドバイザーのダルシャン・エン・ダバワール氏、外務省代表文部省の TS ルテラ局長、 CTSA 共同長 AS ラワット氏、そしてプレダム・シン氏も出席しました。南アフリカのチベット事務所プレトーリアは3月28日から1ヶ月間サイモンズタウン博物館でダライラマ法皇の回顧展を開催しています。サイモンズタウン博物館との共催です。グループドルジー代表はダライラマ法皇の生涯と功績を知ることはチベットの闘争、中国によるチベットの占領と領下で続く濃い侵害への理解を促すと述べています。展覧会初日の3月28日土曜日には50人以上の人たちが参加しました。皆さん、これで今週のニュースは以上です。ご視聴ありがとうございました。皆さんにとって今週も良い1週間になりますように。はい。